ちらやったな。来た。23時32分。知ってるよな。走っていくと合わせてええんかもな。こんだけ走ったらもうしゃあないな。合わせてしかない。乗った。あ、スペースやな、はい。そう前から入った。やっと来ましたわ。違う？朝から23時43分。これが面白い。何がですか？2匹、3匹？いや、2匹ですね。はい。すごい、一日たまたま来たっぽい。23時50分。
ようさんしてる。もうええか。よいしょ。おお、ええ感じやな。ようですわ。ああ、取れた。23時